今来ました。ポンさん、いらっしゃいませ。はい。ほら、パンツにぎにぎ、くんかくんかしたルシウスが起きて、ほらもうちゃんとパンツも置いてくれてる。もう置いて、もう本当にルシウスったら、もうジョディタをこう死んだ、ジョディタが飛んでいく姿に性的興奮を感じたってやつですか。おめえ、リョナだな。おめえさん、リョナだな。これ、結局これ何をしてるのかがわからないけども。さて、じゃあ次のターゲットの方に行きますか。攻略のヒントです。英語ですが、うんうんうん、あ、ヒントなんだ。なるほど。あ、今来た方どうもいらっしゃいませ。お、しかも入園見てみて、なんかもらえた。ん？ん？どうしたどうした？何何何？な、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 今の。な、今の。何が起きた、今。Today I'm staying to close to hell. It's the chamber like, あ、読めなかった。読めなかった。けどもいいや。あー、違う！ルシウス、大事なもの忘れてる。今は亡きジョディータのパンツを持って、この伸縮自在のパンツを持って、ね。彼女はもうこの世にはいないから、せめてこのパンツだけでも大事にしとこう。もう恨むならあの友おじさんを恨もうぜ。本当にいいことをするとヒントを教えてくる。へえ、いいことすると、え、このジョディータのパンツをこうやって大事にしてる、大事に持つことも、いわゆる形見品を大事にしてるねって意味でいいことなのかな。画面より疲れてしまってる。これにてしない。ああ、お疲れ様です。ありがとうございました。3D ゲームはね、ちょっと酔いやすいと思うので、全然無理なく、落ちていただいて構いませんので。そう、次のターゲット誰なんでしょうね、本当に。ここに。はいはい、どうも。あ、え、これスーザンか、もしかして。おー、ビッチ。いい年こいてセックスなんかしやがって、この野郎。ここの人にも当たらないから、別にここの人たちもないんか。イヤリングも実績。なるほどなるほど。アンクルのところ、アンクルのとこ、次アンクルおじさんか。はい、了解です。アンクルおじさんどこにいるんだ。槍部屋か。あとか、そうだ、次のターゲットマップ見るんですよね。そうだそうだ、失礼しました。ほら、おい、じじ、あれ、ここじゃないな。しかも私、もう本当に汚い言葉を言ってしまいましたね。ジジイなんて言ってしまって申し訳ないです、本当に。そんな汚い言葉使っちゃダメ。下ネタはバンバン言いますけども、なんかこう、人をなんか抽象するような言い方をすることは私はなるべくしないようにしようと思ってます。だからバカだ、こう、バカだとかね。このクソがとかね。そういう言葉はあまり使わないように。だからさっきのおじさんのこともジジイって言ってしまったらダメです。おじさんっていうね。ちゃんとおじさんってね。つけようと思います。うん、おじさんいないな。全然違うところだった。そう、アンクルトム、おじさま、ね。ジョディータという大事な人がいりにつつもね、ジョディータという人を思っていると言いつつも、スーザンというね、大変、おいやらしいメイドさんと、パコンパコンしてたけども、いざジョディータが死んだってなったら、我のせいなのかと思っていた、アンクルおじさんを、探しに行こうと思います。どう行こう。こっちか。そう、そのおじさまをこれから、はい、お殺したいと思います。はい、お抹殺をしたいと思いますね。この世から消えてしまう、この世からもう本当に、この世というか、この、言いたいことも言えないこんな世の中に、ポイズンというものを与えようと思います。ちょっと待って、ちょっと待って、いや、今なんかすごいの見えたよ、壁に。しかもおじさん、あんたな、ボーリングできるようなぐらいにワインのボトル並べてるやん。飲んだくれてるやん、あんた。
え、これもうほっといても死ぬんじゃない？アンクルトン泥酔して死んじゃうんじゃない？もうアル中で。He has been drinking for a month now. Seems like he actually had feelings towards Jodita. That reminds me, when I picked up the camera, I saw a map on the table. まあ、とりあえず、ジョディータが死んでしまったことによって、まあ、酔いつぶれても毎日のように酒に飲んだくれてると。で、ここで思い出してほしいっていうふうに出てるな。で、カメラを、写真、あー、スーザンとやっとった時の写真を、見せればいいってことか。こいつに。この、おじさんに。ヨッパに。オッケー、わかった。じゃあ、ちょっと待って。ジョディータの部屋に行こう、まずは。ね。夜の営み部屋となったところに行かないとね。カメラを撮った時にもう一つ何かを撮りましたよね。え？彫刻のちん、包茎シーンの写真？え？いや、包茎写真のやつは撮りましたけど、彫刻のカメラもう一枚。え？違う？それじゃなくて？え、あれを見つけつけんの？夫もアンクルおじさんに。え？ところでこの彫刻の体、彫刻のチンチン見てくれってね。こいつをどう思うって感じ。すごく包茎ですみたいな感じに言わせんの？自分、あ、カメラと一緒に？あ、はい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 。あ、これか！テープのことね。じゃあテープをどこかに置くのかな。カメラを撮った時何かを拾いました。カセットテープだと思うんだけど、あ、違う、これだ。はっはー、なるほど、ワインセラーのところの秘密のところに行けばいいんだな。行ってきまーす。そりゃそうやな。なんで彫刻のチンチン撮った写真のやつを見せつけて、それでアンクルおじさんがなんか変わるんかって言ったらね、もう女はこの世にいなくなったから俺は今後は男に目覚めるよとかなるんやったら、もうそんなもうゲイさんいらっしゃいやな、ほんとに。さあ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 。ワインセラーのとこまで行かないといけないんですね、じゃあ。こうか。あと15分ぐらいで間に合うかな。とりあえず10時ぐらいに一旦休憩挟もうと思いますね。あ、おかん、久々。あ、そうだ。オーダーおかんに、そうだ、イヤリング、あったー。ママ、イヤリング見つけたよ。イエーイ。これでファインドイヤリングがクリアー。ありがとうございます、コメントで。そして、あ、よかったよかった。ついでに、ジョディータのパンツも見つけとかんやね。ん？あー、指輪が。え、どういうこと？え、もしかしてやっちゃいけなかった？はい、一流さんいらっしゃいませ。あ、行き過ぎた。そうそう、ジョディータの遺品だからね。これ遺品ですからね。大事に持っとかないといけませんよ、本当にもう。よいしょ。こっちだった。こっち。よし。ワインセラーのところに行って。ここだね。私はこの通路を見つけてたんだね。この地下通路を見つけてたんだ。やっほー。はい、来たー。You have found a secret space って言ったけど、もう随分前に見つけてましたけどね。I have found the chamber. There must be something useful here. まあ、いろいろとこの、まあ、処刑部屋か、チャンバーということは。
拷問部屋って言った方がいいのかな。お、見つけてしまった。これは何かいろいろできそうだなって感じ言ったね。なんか見れるな。なんかこれ見れるな。ん？ろうそくの火をつける感じかな？あー、小手半ですか？ですね、小手半大丈夫ですがっていうことなんですけども、つけていただいて大丈夫です。PC から iPhone に変えたのに少しコメがタイミング悪かと思います。あ、了解です。大丈夫です。まあ、それはおいおい、了解です。おいおいよー、やな。おいおいよー、shake it tonight。もう、おいおいって言ってそれが出てくるんですよね。見ろ、人が、GM のようだ。GM って何？ゲームマスターかい。それ、ただの、普通に説明してるだけやん、ね。よいしょ。じゃあ、もう一回、ともおじさんの、あのおじさんどうやって殺すのか。どうやって殺したらいいかな。でも、ドクロとかあんな血しぶき状態のやつを見つけたっていうことは、何かがあると思うんだが、どこだったっけ、部屋。こっちだったかな。この2階やったっけ。早速もうおじさんの部屋忘れちゃったよ。早速、あ、おじさんの部屋どこやったか忘れちゃった。そう、おじさまをどうやってあの世にお連れしていこうかというところでございます。逆の部屋だったっけな。逆側か。あ、じゃあここらへんや。あ、GM でゴミ。あ、そういうこと。あー、了解了解っす。これは湿気。お、ちょっと待って、ちょっと待って。これは誰のパンツだ？これ誰のパンツかわからないけども、とりあえず回収しとこう。そして、ジョディータのパンツはどっか行ってしまった。もういいや。ジョディータにね、あんまりね、固執しすぎてもあかんからね。そんないなくなった人をね、いつまでも未練たらたらしく持っててもね、意味がないと思うので、人間、新しいスタートを切らなあかんと思います。ということで、この歌を歌おうと思います。新しい朝が来た希望の朝だってね。で、おじさんの部屋どこやったっけ、もう。そう、過去は振り返らない。まっすぐまっすぐ。前に進むのみ。だから、ジョディータのパンツがなくなったと、どっかで落としたかもしれない。どっかで落としたの分かってるけども、どっかで落ちたとしてたともしても、私は、ただただ前に進む。ちなみにこれ結局なんだったのこれ。何も見れないし。にも。はい、画面用で落ちの、お疲れ様です。まあね、ちょっと 3D ゲームだからね、ちょっと酔いやすいと思いますけども、ご注意ください。あ、後のチャプターなんだ。なるほど。はい、ボイさんいらっしゃいませ。おじさんどこに行ったっけな。あ、いた。どこにいたっけな、また。いた。やっほー。もうこんだけ、あ、わかった。こんだけもうこんな状態だったらもうこれできないかい。おじさんの行動がヒント。先に追いつぶれてるよね。え、じゃあ先に毒入れるってこと。単純にこの部屋探索しましょう。お、了解です。じゃあちょっと探索に入ります。ちょっとますます酔うかもしれないですけども、ちょっとご了承ください。この部屋行ってないな、そういえば。なんかあるかな。でもここでおじさんのパンツとか見つけてもね、なんな嬉しくないしな。アンクルトモおじさんのパンツとかね、そんなん回収しても面白くないよ。面白くないし嬉しくないよ。そんなもん持ってたって。何時が体を清めに来る場面をいつ拝められたのか。まあ綺麗な言葉言うねー。もうトランクス、まあトランクスなら、トランクスもあんまり嬉しくないけども、ボクサーパンツだった時とかもっと嫌やからね。いや、もっと嫌なのはブリーフか。白いブリーフだった時やな、もう。
子供が履くようなパンツを大人になって何今でも履いてんの。しかもゴムが緩んでるっていうね。ってなるからね。あれ？え、何時じゃないの？あ、宿女か。失礼しました。部屋を探索探索テレビを消してやったのヤギ。何時は、あ、何時、あ、そうですね。いやもう漢字が、お、うん、なんか見ろとか俺を見ろ言ってたな。あ、なんかあった。違う。おじさん、おじさん膝が、おじさんの膝が、おじさんの膝が引き出しを貫通してる。まあこれならまだ死んだけども、おじさんの膝が。あんたも悪魔だったんだな。だからあんなスーザンって女とパコンパコンやれまくってんだな。あんなエンドレスであのチャプターの間1時間もずっと同じ体勢で、同じ体勢で同じ状態で同じ一定のリズムを刻みながらできたというのは悪魔の力だったのかと思ったら、なんかお酒見つけた。何これ、ジャック・デニーズ？ジャック・ダニエルんじゃん。このお酒に、このお酒に、お酒にどうしたんやろ。毒を盛る、まあ毒を盛るか。うん、え、本当に言いたいことも言えないこんな世の中じゃポイズンっていう風にさせんの。この先に毒を、毒でもありそうな部屋、その毒がどこにあるのか。え、それは拷問部屋？拷問部屋にあるのか。え、え、そうなのかな。じゃあちょっとまず拷問部屋にちょっと行ってみよう。でそのタイミングでちょっと休憩を挟みますか。うん、殺素剤、また殺素剤使うの？誰か持ってる？じいちゃんじゃねえか？でじいちゃんなんで、であれ電話機か、前回のチャプターからずっと置かれてたんかい。これジョディータの部屋から戻った電話来たよね。まだ置いてたか。これじいちゃんの部屋だよね。持ってないか。殺草と殺草剤投入。なるほど、うまいこと言うね。宝山団子とかも毒になる。あ、そうなの。あ、でもそうだよね。じいが、そうだもんね。おじいさんが宝山団子を持っている G を殺すためになんてね。いや誰もうまいことも言うてんな。それ全然うまいことないな。訓練されてるな、コメントが。本当にもう好き、違う部屋、この部屋じゃない。どこやったっけなぁ。やっぱり一旦、うん、こっちだ。こっちはこっち。ワインセラー、こっちだった。あれ？ルシウス？おぉ！何や今の、ウィービーのなんかアニメみたいな感じに、ちょっと一旦なんか空中のところでタタタタタタ走って、あれ下見て、落ちたって感じになるの。
やめて、そういうアメリカンコメディ、アメリカン的なテイスト。まあ、アメリカのゲームやけども。さあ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 、やってきた。で、ここにあるか？毒らしいものが。戻しちゃダメよね。あ！何かある。でもなんか開かないな。It's locked。これか？違った。うん、違うよね。お？おお！これはまさかの Some sort of deadly poison bottle。じゃあこれを、こういうことか。I have some of the poison I found from the chamber to Tom's whiskey bottle. トムが飲んでるウイスキーに、僕は毒薬を混ぜた。悪そうな顔をしているルシウスは毒入りのウイスキーをチャック・デニスを手に入れたということで、ちょうどいいお時間になりましたので、じゃあ、ここで一旦、じゃあ10分ほど休憩を取ろうと思います。ですので、再開は10時10分頃、再開目処としますので、まあ、その間ですね、皆さんおトイレ行くなり、まあ、俺間に合うよっていう方は、まあ、お風呂入っていただくなり、自由にしてください。じゃあ、その間、一旦は休憩としますので。じゃあ、皆さん、ひとまず一旦はお疲れ様でした。じゃあ、また22時10分頃からまた再開しますんで、よろしくお願いします。